諦めてんじゃねえぞ、今からやるんだよ。こんにちは、9割から勉強法著者の松川です。いよいよね、後期の私立日程が直前を控えた今、もう諦めてしまいそうな気持ちになっている人に向けて、僕は具体的な対策、これをしっかりお話して最後戦ってもらう武器をね、手に入れてほしいと思ってます。そしてその武器を持って最後私立のこの日程をね、乗り越えてほしいと思ってます。で、今日は立命館と関西大学の対策についてお話します。で、次の動画では日東駒線3期交流、このグループについてお話したいと思います。もう残すところ2週間を切ってますが、関西大学そして立命館っていうのは後期でもうとても人気があって、本当に狭き門になっているっていうのはもう過言ではないと思います。ですが、しかるべき対策をしっかりやっていけば、結局受ける学力層の人たちっていうのは前期の試験の人たちとさほど変わらないので、いかに淡々とコツコツとガツガツとやっていくかどうか、これに尽きると言えます。ただ闇雲にね、あれもこれもやっても仕方がないので、まず今日の動画では傾向を伝えた後に対策という話をしていきたいと思っています。で、主に今日は英語そして国語がメインになると思いますが、地理やその他の選択科目に関しては概要欄の方にリンクを貼ってきますので、そちらの方で対策をぜひ、ね、練ってください。まあ、結局その後期だろうと前期だろうとね、傾向は変わらないので、そこをしっかり認識してね、やるべきことはやる。その上でも国語と英語に関しては注意点があるので、これをしっかりお話ししようと思っています。で、最初にね、もうお伝えしますが、もう何をやっていいかわからないと、本当にこれでいいんだろうかというふうに不安な人は、この動画の最後にある LINE アットマークにぜひ登録してください。QR コードもつけてますんで、 ID 検索ができない人はそちらの方からぜひね、登録していただいて、具体的に後期対策を教えてくれっていう相談をしていただけたら、具体的にアドバイスしようと思ってますが、とにかくね、もうやってください。もうそれに尽きると、ね。じゃあ早速話していきましょう。まずね、この立命館と関西大学の特徴として、基本的には立命館の方が難しいと言われていますが、これはまあ2科目受験であるがゆえに、その高得点での戦いになるからというふうに言えます。とは言ってもね、関西大学もね、3教科といっても、やはり、かなり熾烈な戦いになるのは間違いないと。どちらかといえば、3教科で戦える人の方が受かりやすい傾向はあるけども、ただ、この残り2週間もないというこの状況の中では、立命館の2科目受験の方が可能性はあるかなというのが僕のこれまでの指導の経験の実感です。で、科目が2科目の立命館の方が、科目が3科目の関西大学よりもより熾烈な戦いになるというのはぜひ頭に入れておいてください。で、基本的に僕が今まで出している立命館そして関西大学の対策動画の内容に沿ってやっていただければというふうに思うんですが、英語と国語に関しては少しね、注意が必要なんで、そこをお伝えしようと思います。まず英語に関して、英語はですね、基本的にはこの入門英語帳の問題成功とか、レベル別問題集の4とか、そこら辺をしっかりやり込んだ上で、こういう中澤の徹底英語帳の問題、これね、まあ、ちょっとアマゾンで中古しか買えませんが、こちらの富田の144ルール上下とかで論理的な読み方をしっかりやる、そして過去問を読み解くっていうのが非常に大事なポイントになります。参勤交流や日東駒線であれば、基本的には先ほどの入門英語帳の問題成功とかレベル別問題集の4を徹底的にやり込んで過去問をやっていくっていうのが一番いいんですが、やはり立命館関西大学となった場合は非常にこう論理的な思考能力っていうのが求められますから、やはりこちらをしっかりやっていくと。で、2つやるのはもう時間がないんで、できれば薄いね、こう中澤の方やってほしいと。で、これ Amazon で中古しか買えませんが、もう今すぐね、注文してください。どうしても買えない人は、この富田の140ルールの、とにかく上だけ、ね、2巻ありますが、上だけでも1冊やっていくといいと思います。で、文法問題対策に対しては、理想はステージのパート1からパート4を徹底的にやり込むっていうのが一番いいんですけども、英文特解がまだまだちょっと脆弱な人っていうのは、こちらのね、ベスト400、これを1冊やりきると。要領に関しては、この問題集の勉強法は概要欄の方のリンクにある動画を見てください。ね、今からでも十分終わります。とにかくね、過去問をやるのは大事なんだけども、過去問をやる前に今申し上げたような
英文読解のイロハの徹底的な理解、文法問題の知識をしか身につけるというものがあってこそ初めて過去問が生きてくるんで、僕は過去問は最低限2年間解き込めばいいと思ってます。もうイメージトレーニングするためにもう何回もその2年間を解き込んでいく。そしてその過去問をみんなガンガンやっていくんですよ、この時期。でも過去問を やるってことは差がつかないから、やはりより一歩踏み込んだ理解を得ていく。論理的な読解の理解、文法問題集の理解ですね。過去問の解説ではなかなか深い理解ってなかなか得られにくいっていうのは、まあ、分かると思いますが、なので、まあ、こうしたやり方が僕はいいと思ってます。で、次に国語に関して、まずね、現代文に関しては問題のレベルとしては関西大学の方が現代文難しいんですよ、立命館よりも。ただ立命館は2科目ということもあって、やっぱり同じような対策、関大と同じレベルの対策をした方がいいと思います。で、かつ後期日程の関大と立命館はもう早稲田と対策同じぐらいの方がいいので、ぜひねこの一冊、堺のミラクルアイランド、これをぜひやり込んでください。私立文系、そしてこの立命館関西大学をクリアする上で圧倒的な国語の現代文力を身につけることができます、はい。これも、まあ、やり方についてはもうすでに動画出してますので、そのリンクを貼っておこうと思いますし、そしてやっぱり、改めてね、現代文単語、この単語っていうのは読解で必要な概念を理解していくための用語集なんですが、第1、第2、第3章あたりを中心に勉強するといいと思います。これは比較的すぐ終わると思います。皆さん読んで理解するっていうのがメインの、ね、勉強だからです、はい。で、関西大学の古文の対策に関してはやはり難しいんですよ、関大の古文は。だから時間がないという人はこのお任せ総合古文問題演習、これ一冊をしっかりやりきるっていうのでも十分力は身につきます。もうこの一冊に絞ると。で、余力がある人はこのね、古文単語武蔵をやってほしいと思います。これは通常の単語帳のように単語ごとに覚えていくっていう側面と、文章の中で覚えていくっていう側面のこの二刀流、二つのやり方で習得率を上げるという参考書です。余力がない人は先ほどのお任せだけでもいいかなと思います。以上がね、英語国語の基本的な注意点と対策ということになります。で、関大は選択科目があります。選択科目もやっぱり相当な知識が求められます。はっきり言って早稲田対策をやるぐらいの気持ちでやった方がいいと思います。特に歴史に関してはね。なのでそれは概要欄の方にリンク貼ってますが、とにかくもう歴史、これはもう気合と根性で何とかするべき時期なんで、僕はもう細かな勉強法はもうここでは申し上げません、はい。以上ね、対策と傾向を話してきました。この時期に諦めるやつは本当に多い。だからこそ諦めないでほしいと思ってこの動画を撮りました。ぜひね、この動画があなたの心を一つね、こう支える材料になればいいなというふうに思ってます。で、繰り返しになりますけども、今自分が何をすべきか本当にこの動画を見てもわからない。これが本当にいいんだろうか、この対策で本当にいいんだろうか、自分に合ってるのか合ってないのかわからないという人はぜひね、 LINE アットマークに登録していただいて、そこから個別に相談してください。今日は以上です。成績が上がらない人、学校の先生や親や兄弟、友達からお前なんか大学なんか行けるはずがないって言われて肩身の狭い思いをしてる君、あと太郎生、ぜひね LINE アットマークに登録してほしい。この LINE アットマークに登録してもらったら、今ね偏差値を最短で29から60に上げる勉強法の無料冊子をプレゼントしているわけじゃなくて、今君が悩んでる悩みにアドバイスを個別にしてあげることができます。で、さらに今後、今君みたいに頑張っている人たちが集まっていくようなコミュニティも運営していこうと思ってますので、ぜひ LINE アットマークの方登録して一緒に偏差値を上げて自信をつけましょう。